披露宴の料理についてちょっとお話したいと思います。披露宴の料理っていうと、だいたい金額的に12,000円から17,000円ぐらい。これが1人分の料理のお値段になります。12,000円だと、ローストビーフクラスがメインになります。フィレのいいところってなってくると、17,000円ぐらいはしてくるんじゃないかなと思います。レストランのフルコースを考えてみてください。レストランのフルコースだと、だいたい2時間から2時間半ぐらいのフルコースで、1万円、高くても15,000円ってのが一般的じゃないですかね。だから結婚式の料理の値段って結構高いんですよ。